石田の深夜食堂とは、深夜の駅前、お腹を空かせている人に好きな手料理をごちそう、その代わりにお悩みを聞かせてもらう。この日も真冬の冷え込みを見せる高田馬場駅ロータリー。今回は深夜食堂を見学したいという男がいるらしい。どうも、見学者のガンビラムーチョ原田です。こんばんは。今日は可愛い子と巡り合うために来ました。ぜひとも可愛い子をお願いしたいです。吉高くん、お願いします。不純な動機で見学するな。番組の趣旨を理解していない男とロータリーへ繰り出す西田。しかし、不純な動機の男にバチが当たった。 YouTube の企画をやってる最中なんですよ。ご飯を僕が作って、好きな食べ物を言ってくれたら僕がそれをその場で作る。例えば何が食べたいですか。今食べたいものは全員日本ご飯できる。あ、できますよ、一応。はい、イタリア食べ物とか、同じアフリカ食べ物とか。あ、例えば言ってくれたら何ですか。例えばアフリカでフフフフ多分できるでしょ。お、夫婦の説明を受けながら夜は過ぎてゆく。